人いるよ、人いる。あそこ2階なんだったっけ？なんだったっけ2階。2階なんだったっけ？やばいやばいやばい。周辺で救助してください。危険ですので離れてください。有害なガスを出る恐れがあります。その方が救命だと思います。離れてください。この後消防等も来ますので、できれば離れてください。危険ですので離れてください。また爆発あるかな？また爆発あるかな2階があれ燃えたの。いや、上の人なんかいるで。うわ、みんな今逃げてきてる。